頼りにご覧の皆さん、こんにちは。 YouTube クリニックの植松です。さて、皆さんは DNAR という言葉をご存知でしょうか。 Do not attempt resuscitation の略で、蘇生を試みないことを意味します。具体的には、心停止をしても心肺蘇生を行わないことを指します。心肺蘇生というのは、皆さんがよくドラマで見るような心臓マッサージですね。胸を押しての心臓マッサージとか、あとは口の中に、呼吸器の管を入れて、で機械につないでの、人工呼吸、あるいは、体に電気を流して、電気ショックですね。よくドーンとかやると思いますけれども、そういった電気ショック、または心臓を元気にするための薬剤の投与などを指します。こういったことをしないという意味が、この DNAR という言葉に込められています。この DNAR なんですけれども、医療にあまり関わりのない方にとっては、非常な響きに聞こえるかもしれません。放っておいたら死ぬのに、なんで放っておくのとか、実際にそんなことを言われることがあるのとか、そういった思いがあるかもしれません。皆さんがこの DNAR という言葉に出会うのは、例えば自分の家族が何かしら急病で救急車で運ばれて入院をする時だとか、もともとがんなど、そういった重大な病気があって、そういった病気が進行をしていて、一時的に体が悪くなってしまって、体の体調を整えるために、かかりつけの病院に一回入院をする時だとか、そういった時にこの、蘇生を試みないことに関して、主治医から説明があり、目の前に DNAR に関する同意書のような、タイトルで、皆さんはこの文字列を見ることになります。皆さんがこの心肺蘇生をしない、この DNAR と聞いた時にどういった感情を抱くでしょうか。目の前に、死にそうな患者さんがいるのに何もしないなんてひどいだとか、あるいは老人だからって、すぐ諦めるのとか、何もしない方が医療者にとって楽なんだろうとか、そういったさまざまな思いが出てくるかもしれません。ただ、私たち医療者がこの DNAR を提示する時というのは、蘇生を試みない方が、実は良い選択肢になりうるのだということがあるので、私たちはこの DNAR を提案することになります。心肺蘇生が試みられる時というのは、もちろん、心停止をした時なわけです。この心停止した状態から、例えば若い方であれば、ある程度体にダメージが残りつつも、時間の経過とともに、徐々に体が回復をしていって、元の生活に戻れるということは多々あります。なので、私たちは、若い方で持病がない方に関しては、この DNAR を、取るというようなことはほとんどありません。一方で、ご高齢の方だったりとか、あるいはがんなどが、進行してしまっている方が心停止に至ったという場合は、病が進行していて、心停止に至らしめるぐらいまで進行しているので、仮に復活をしたとしても、元々の持病がひどい状態であるとか、あるいは一旦心停止してしまったことによって、それで一時的に体が、ダメージを受けるので、そこから回復してこずに、よく皆さんのイメージしやすいもので言えば、植物障害とかいうような、状況を長く続かせてしまうことになったりします。また、蘇生が、成功しようが成功しまいが、心肺蘇生を試みるということは、患者さんの体にかなり負荷をかけます。心臓マッサージは、強く体を押すので、肋骨がボキボキになったりだとか、あるいは人工呼吸器も、口に管を入れるので、かなり、体に負荷をかけることになりますし、そういった、大変な作業をするときは、患者さんの家族には外に出ていただきますので、患者さんたちの家族は、患者さんがある程度もう体がボロボロになった状態で対面をしないといけないと、最後の、大切な時間を、家族と一緒に過ごせなくなってしまうということになってしまいます。そういう事態に陥ってしまうのは、患者さんや、家族にとっても、不幸なことになりますので、私たち医療者の方はあらかじめ DNAR の説明をするようにしています。実際の臨床現場では、皆さんは突然こういった DNAR という言葉に出会うことになります。で、救急車を呼んだとか、あるいは急に病院に連れて行かなきゃいけなくなったとか、そうした形で、慌てて連れて行った結果、ある程度容体は落ち着いたけれども、担当医の方からこの DNAR の説明をなされることになります。さあ、まさに今、皆さんがご家族を病院に連れて行った時に、
この DNAR の説明がなされたら、皆さんはこの DNAR に同意をするでしょうか。まあ、実際の臨床現場では2つのパターンに分かれます。1つはもう本人とはつらい治療はしないと決めていますと、まあ、速やかに答えをまあおっしゃるケース。もう1つは私が今ここで決めなきゃダメですかと、まあ、戸惑ってしまうケースですね。前者のパターンというのは家族とまあ患者さんがまあちゃんとコミュニケーションをまあ日頃から取っていて、こういった緊急事態になったらこういうことを選択してくれとか、まあそういったことをよく話し合っているなという印象があります。後者の方はまあ家族、まあ患者さんだけではなくて、まあ患者さんを支える家族みんなでの話し合いとかがあまりうまく行うことができずに、そういったことまでまあなかなか決めていなかったりとか、まあそういったケースが見受けられます。さあ、ここまでお話をして、私は高齢者だとか病気が進行している方に関しては、まあ、DNAR にまあ同意をすべきだと、まあ、そういった主張をしているように見えたかもしれません。でもそれは実際は違います。まあ、今回のお話の裏テーマなんですけれども、人生をどう終えるかに思いを馳せてほしいということがあります。この DNAR というのは人生の終え方の一つでしかありません。まあ、これからまあ人生を終えるまでに、まあ様々な選択肢、医療の選択肢、福祉の選択肢をまあ選ばされることになります。私たちの体というのはまあ不老不死ではありません。必ず老いて病から回復する力をどんどん失って、でやがて死に至ります。その事実と向き合い、まあ、人生をどう終えていくかというのを、まあ、ぜひ家族の方とまあ話し合っていただきたいなと思っています。DNAR に同意することが大事なのではなくて、その過程にある家族との話し合いこそが最も大事なことだと思っています。ぜひこの機会に家族と話し合ってください。今日の動画は以上です。お疲れ様でした。